皆さんこんにちは。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。演歌歌謡曲ファンのための情報を配信しておりますスイングチャンネルです。久しぶりのカラオケ講座になりますが、今回はリクエストいただいた楽曲で2009年に発売された赤い花、こちらの楽曲を取り上げてみたいと思います。五木ひろしさんの持ち曲には赤い花という曲名が2曲あるんですが、2009年に発売されたこちらの楽曲は五木ひろしさんの45周年の記念作品で、実は千秋直美さんのカバー曲になります。以前動画で取り上げた冬どなりと同じように、こちらもカラオケファンの間では長く愛されている一曲になるのではと思います。まずはどんな曲なのか、いつものように僕が歌ってみますので、今回もサンプル歌唱をお聞きになってください。ざわめきに遊ぶ昔の自分が懐かしくなり、酒を羽織る騒いで飲んでいるうちに、こんなに早く時は過ぎるのか、琥珀のグラスに浮かんで消える虹色の夢、赤い花、思いを込めて捧げた恋、あの日あの頃は今どこに、いつか消えた夢一つ。ではまずどのタイミングでそれぞれのフレーズを歌い出せばいいのか、曲の全体像を把握するためにリズム読みという作業をお教えしたいと思います。楽譜の中に赤い数字や三角印が表記されています。三角印は8部あるいは16部の休符、お休みの部分をイメージしています。これから僕がこの数字と休符の部分を組み合わせて歌詞をリズムに乗せて読み進めていきますので、皆さんはメトロノームの音に合わせて手拍子あるいはお膝を叩きながら聴いていただけるとより理解しやすいと思います。今回の曲の速さはテンポが 69BPM69 となっております。ではやってみます。1、2、3、4、昨日の夢を3追いかけて、2、3、4、今夜も一人、ざわめきに遊ぶ。三、四、昔の自分が。四、懐かしくなり。四、一、酒を、あおる。二、三、四、騒いで飲んで。三、いるうちに。二、三、四、こんなに早く、時は過ぎるのか。三、四、琥珀のグラスに。四、浮かんで消える。四、一、虹色の夢。二、三、四、赤い花。思いを込めて。捧げた。二、恋。歌。2、3、
うん、あの日、あの頃は。4、うん、今、どこに。4、うん、いつか消えた夢、うん、一つ。はい、こんな感じになります。初めての方にはちょっと面倒な作業だと思うのですが、この作業を繰り返すと格段に歌いやすくなりますので、ぜひ皆さんも僕と一緒にリズム読みにチャレンジしてみてください。では一度やってみましょう。1、2、3、はい。昨日の夢を3追いかけて、2、3、4、今夜も一人、うん、ざわめきに遊ぶ、3、4、昔の自分が、4、懐かしくなり、4、1、酒を、うん、あおる、2、3、4、騒いで飲んで、3、いるうちに、2、3、4、こんなに早く、うん、時は過ぎるのか、3、4、琥珀のグラスに、4、浮かんで消える、4、1、虹色の夢、2、3、4、赤い花、うん、思いを込めて、うん、捧げた、に、恋、うん、歌、2、3、うん、あの日、あの頃は、4、うん、今、どこに、4、うん、いつか消えた夢、うん、一つ。では実際にメロディーの音取りをしていこうと思います。この曲は段落が2つありまして、 A メロが2つと B メロが1つの構成になっています。1つ目の A メロは1段目の昨日の夢をから、2段目最後の酒を煽るまでです。2つ目の A メロは3段目の騒いで飲んでから4段目最後の虹色の夢までです。そして5段目の赤い花から最後までが B メロで、この曲のサビは B メロの赤い花からがサビになります。五木ひろしさんのキーがちょっとお高めなので、音取りはキーを1音下げてやってみたいと思います。1音下げというのはカラオケで言うとマイナス2です。この後キーを変更して音合わせしますので、正確なキーはその際に調整させてください。では一段落ごとに音取りをしてみます。まずは1つ目の A メロです。昨日の夢を追いかけて、今夜も一人ざわめきに遊ぶ、昔の自分が懐かしくなり、酒を煽る。A メロというのは語りの部分になるのですが、語りであっても全部を静かに歌うのではなく、部分的に盛り上がるところがあります。ご覧の通り、昔の自分がのメロディーが高めなので、この部分は一度ちょっと盛り上げて歌うことを意識してください。思い出をたどりながらの一人酒ですから、全体的に寂しげに歌うのがいいと思いますが、特に最後の酒を煽るはさらに寂しそうに語ってください。では一つ目の A メロを一緒に歌ってみましょう。昨日の夢を追いかけて、今夜も一人ざわめきに遊ぶ、
昔の自分が懐かしくなり、酒を煽る。では2つ目の A メロです。同じ A メロなのでメロディーの流れはほとんど同じなのですが、最後の虹色の夢、この部分だけちょっと違うメロディーラインになりますので注意して聴いていてください。騒いで飲んでいるうちに、こんなに早く時は過ぎるのか、琥珀のグラスに浮かんで消える虹色の夢。はい、こんな感じになります。最後の虹色の夢、この部分に注意しながら、では一緒に歌ってみましょう。3、はい。騒いで飲んでいるうちに、こんなに早く時は過ぎるのか、琥珀のグラスに浮かんで消える虹色の夢。では最後の段落 B メロ部分ですが、この段落はサビですので全体的にメロディーが高めなのがわかると思います。特に盛り上がる部分は、捧げた恋歌、この部分ですね。ここを盛り上げた後、あの日あの頃はが一回語りになり、いつか消えた夢、ここが最後にちょっと盛り上がって、一つが寂しそうに歌い締めするという流れになると思います。一回歌ってみますね。赤い花、思いを込めて捧げた恋歌、あの日あの頃は今どこに、いつか消えた夢一つ。はい、では皆さんもご一緒にお願いします。2、3、はい。赤い花、思いを込めて捧げた恋歌、2、3、はい。あの日あの頃は、はい。今どこに、いつか消えた夢一つ。先ほどのサンプル歌唱ですが、僕は五木ひろしさんよりキーを一つ下げて歌いました。今回のキー設定は男性用に五木さんと同じキーのノーマルとマイナス2、女性用にマイナス4とマイナス6、以上4パターンのキーをご用意しました。皆さんが歌いやすいキーがいくつなのか一緒に歌って探してみてください。それではノーマルからやってみましょう。はい、ではノーマルからやってみます。せーの、3、はい。昨日の夢を追いかけて、3、はい。今夜も一人ざわめきに遊ぶ、3、
はい、昔の自分が懐かしくなり、さあ、はい、酒を羽織る、さあ、はい、騒いで飲んでいるうちに、さあ、はい、こんなに早く時は過ぎるのか、さあ、はい、琥珀のグラスに浮かんで消える、はい、虹色の夢、はい、赤い花思いを込めて捧げた恋歌、さん、はい、あの日あの頃は、はい、今どこに、はい、いつか消えた夢一つ、はい、続いてキーを2つ下げました、キーマイナス2です。せーの3、はい、昨日の夢を追いかけて、はい、今夜も一人ざわめきに遊ぶ、さん、はい、昔の自分が懐かしくなり、さん、はい、酒を羽織る、さん、はい、騒いで飲んでいるうちに、何に早く時は過ぎるのか、さん、はい、琥珀のグラスに浮かんで消える、はい、虹色の夢、さん、はい、赤い花思いを込めて捧げた恋、はい、あの日あの頃は、はい、今どこに、はい、いつか消えた夢一つ、ではキーを4つ下げてみます、キーマイナス4です。せーの、はい、昨日の夢を追いかけて、さん、はい、今夜も一人ざわめきに遊ぶ、さん、はい、昔の自分が懐かしくなり、はい、酒を羽織る、さん、はい、騒いで飲んでいるうちに、さあ、し、こんなに早く時は過ぎるのか、さあ、はい、琥珀のグラスに浮かんで消える、はい、虹色の夢、さあ、はい、赤い花思いを込めて捧げた恋歌、さん、はい、あの日あの頃は、はい、今どこに、はい、いつか消えた夢一つ、はい、それではキーマイナス6になります。せーの3、はい、昨日の夢を追いかけて、さん、はい、今夜も一人ざわめきに遊ぶ、さん、はい、昔の自分が懐かしくなり、
酒を煽る三四騒いで飲んでいるうちに三四こんなに早く時は過ぎるのか、はい、琥珀のグラスに浮かんで消える、はい、虹色の夢さん、はい、赤い花思いを込めて捧げた恋歌、あの日あの頃は、はい、今どこに、いつか消えた夢一つ。はい、皆さんが歌いやすいキーは見つかりましたでしょうか。この曲はメロディーが16分音符で構成されているので言葉数が多いのですが、急がずにゆっくりゆったりと思い出をたどる雰囲気を大事に歌ってみてください。また古い楽曲でもリクエストがあればできる範囲でお答えしたいと思います。それでは今回は以上になります。またお会いしましょう。スイングチャンネルでした。さようなら。